の上と山だこっちです。歩きにくいからさ、下行けばよかった。なんだご来場のお客様にご案内申し上げます。まもなく完全消灯となります。まもなく滝桜ライトアップ完全消灯となります。時間の延長はございませんのでご了承ください。まもなく完全消灯となります。まもなく完全消灯となります。再点灯の予定はございませんのでご了承ください。これ移動しないの？全然映ってないよね。
ご来場のお客様にご案内申し上げます。本日のライトアップは終了いたしました。本日のライトアップは終了いたしました。再点灯はございませんのでご了承ください。